まず冒頭にですね、総選挙を戦う基本姿勢を述べております。2点、述べております。一つはやはり今度の総選挙の最大の争点となるのは、安倍暴走政治そのものだと。5年間の安倍自公政権そのものが最大の争点だと考えております。ここにありますように、憲法をこれだけないがしろにしてきた政権はかつてありません。安保法制、秘密法、共謀罪等々、違憲立法を次から次へと強行してきました。それから沖縄でも原発でも民意をこれだけ踏みつけに来てきた政権もありません。そして森友加計疑惑など国政私物化疑惑、この全体ですね、このこれまでの戦後の政治の中でも、かつてなかったような暴政に次ぐ暴政をやってきた、5年間、これにきっぱり審判下そうと、安倍暴走政治に退場の審判をというのが私たちの訴えたい最大の点であります。からもう一点、基本姿勢として冒頭に述べてありますのは、市民と野党の共闘によって政治を変えようということを断固として、貫いて、この選挙戦い抜くということが冒頭を書いてあります。で、2ページ目ご覧いただきたいんですが、市民連合の皆さんとこの間7項目にわたる政策合意をやってまいりました。で、この 7項目の中には、安倍政権の進める憲法9条改定に反対する、あるいは安保制を廃止する、あるいは、福島第一原発事故の検証ないままの原発再稼働は認めない、こういう大事な点が、入っております。で、この点は私たち日本共産党として市民連合とすでに合意しております。社民党の皆さんもしております。そして昨日ですね、立憲民主党の枝野代表も、この方向でこの内容で全力を挙げるということを合意したと聞いております。ですから野党3党の共通政策と言えると思います。これを実行のために頑張るということを冒頭に書かれました。NHK の黒川と申します。はい、具体的にはこの政策が出来上がりまして、今後全国で訴えていくことになるかと思うんですが、やはりその自公と希望という、メディアを今自公対希望という見方はしているメディアもありますけれども、そういう中で共産党としてこの政策どういうふうな形で訴えて支持を拡大していきたいと考えていらっしゃいますか。やっぱり今自公対希望というようなことを書いておられる方もところもあると思うんですが、昨日も話しましたけども、今度の選挙はそうじゃないと。で、自公とその補完勢力、補完勢力は具体的には希望と維新ですよ。で、この自公プラス希望維新、この塊と、もう一つは市民と野党の共闘で、この野党は共産党と立憲民主党と社民党と、でこの3つの野党が市民と協力すると、この対決だと考えております。私はね、選挙戦進めば進むほどその対決はっきりしてくると思いますよ。と言いますのはね、自公対希望と言いますけど違いないじゃないですか、どこも。で、一番の要である憲法9条改定、憲法改定、これは一緒に進めると。それから安保法制賛成と、原発ゼロと言ったかと思ったら再稼働は結構と、何にも違いない。だから議論していけばいくほどですね、自公と希望の間には何の対決の内実もがないと、対決の中身がないと、自公と希望の間には。これは私はですね、議論していけばおのずと分かってくると思います。結局対決の中身内実があるのは、先ほど言った自公と補完勢力と市民と野党、この対決の中に本当の対立軸はあると。で、その対立軸はですね、この政策で言えばですね、2ページにあるこの7項目ですよね、7項目です。この中に森友加計問題の徹底究明なども入っております。そういうことも含めて入っております。それからこの
今のデタラメな働き方、二世改革ですね、これに反対して、きちんと8時間働けば暮らせるルールを作ると、こういう暮らしの切実な問題も入っております。ですからこの7項目がまさに対決軸になる、こう思っております。すみません、 IWJ の安倍と申します。はい、どうも。自民党の改憲草案について、ちょっとお聞きしたいと思うんですが、改憲草案、はい、自民党の改憲草案ですと、緊急事態条項という項目が入っていると思うんですが、改めて、そのご認識や考え方をお聞きしたく思います。これはもう断固反対です。でこの改憲草案の、緊急事態条項というのは首相に権限を集中する、そして基本的人権を事実を停止する、こういう内容になっております。ですからもう事実上の戒厳令を引こうというものでありまして、でこういう人権に逆行する重大な方向はもう断固反対という立場を兼ねてから言っております。